風ちゃんは一人では動けないの。周りの風に助けられてぷかぷか移動するの。お空の高いところの風に流されるの。矢印の部分は偏西風っていう風のとっても強いところ、風の川みたいな感じなの。この風の川に乗ることができたら、台風ちゃんはスピードアップするよ。早速、台風ちゃんスピードアップの瞬間を見てみよう。黄色い丸が台風ちゃん。動かしてみると、まだだね。明日のお昼くらい。でも、まだあんまり移動してない。まだ乗れてないね。動かすと、月曜日の7時。もうちょっと。乗れたあと一歩。火曜日、朝、乗れました？偏西風ちゃんに合流。スピードアップ。こんな感じなんだね。ということで、台風ちゃんスピードアップの瞬間でした。台風ちゃんはお空の風の川に乗るとスピードが上がるってことが分かりましたの。この画像は海外のモデルを使っているので、日本の予想とはちょっと違うかもなのですの。注意してね。では、光るのなのです。